まだあのワイルドなスイング見せつけてないと思うんですけど、まあ、そうですね、はい、いや結構ワイルドめですよ。あ、そうなんですか、うん、まだインスタで見る限りだと、あ、映えるスイングなんですかね。映えてます。じゃあ行きましょう、聞き出していきましょう。はい、はい、おー、振った。高校3年生ぐらい、高校3年生の3月とか2月に、うん、もう大学のその合宿に参加させてもらって、うん、はい、もう衝撃を受けたの。辛すぎて。そう、その時は 1週間だから4日間、うん、4泊5日かな、はい、で、その第一クールがあって、うん、その第一クールに参加したんだけど、もう初日でもう、あと何回やんのみたいな。一番きつかったのは何ですか？一番きつかったのは、熱海まで電車でみんなで行って、その砂浜とか熱海を、うん、もう永遠に走るっていうのとか。そういう代々木と同じな。砂浜でひたすら走るね。あれきついよね。私もやったの。やりました。雪山で走らされたから。雪山も行きました。もうスキー舞台です。ごい灰登ってました、あれも結構来る。もう足がこう整列した時とかもうブルブルしちゃって小時間みたいになりますよ ね、やりすぎると。次の日階段登れなくなるじゃん。登れないですね、うん、もうそれで午後はハーフ回ったりとかなんで、その並んだ先ならまだいいけど、その後みたいな。そう、ゴルフになりました。で全然もうボロボロ。ボロボロですよね。また木が邪魔っぽいですけど、うん、上は行った。上は行って、ちょっと左行っちゃいます、うん、また木がね、そうですね、なんかだんだん高くなってる。伸び上がってるよ。伸び上がってる、うん、もう当てる気満々ですよね。直線じゃん。安全に。安全に、はい、やっぱ食事とかも結構食べました。食べてたかも結構。そうですね、それだけ動けば食べなきゃいけないですもんね。プロテインとかも結構ちゃんと飲んでて、そう気使ってたかもしれない。体だいぶ大きくなりました、大学で。そしたら、そうですね、なんか大きかったです。なんかそんな大きくならなそうじゃないですか。今もスラッとしてるので、でも筋肉質。筋肉ありそう、やってるんですよ。そうですよね。会社にジムがあって。あ、そう、そうなんですか。ジムも一応なんだろう、事業の一つとしてあって、そこも社員も使えるんで。もう4年間ずっと。ずっとです。ゴルフちゃんと授業受けたんですよね。受けてました。教職とか取ってたんで、意外と。体育の先生？体育の先生で、意外と行ってましたね、学校は。うん、すげえ、ナイスです。ありがとうございます。大学を目指すっていう選択肢はなかったんですか、このお姉さんの話聞いてて。あ、
ありました、私の中では。なんか吉岡先生に聞いたら、だいぶ頭いい子だって言ってたよ、あの代々木の中では。中学まではちゃんと勉強してたんでそこまで頭よ良かった方なんですだけど、そっから全然やってないから、うん、もうゴルフ一本で来ちゃったから、はい、だから大学もやっぱり結構周りの子たちも大学って選択してたから、うん、私もゴルフ一本絞るの怖いから行こうかなって思ったんですけど、うん、そう、親にはちょっとゴルフ中途半端になるかもしれないし、うん、それはプロ目指すって決めたから大学はいいねって感じ。どうなんですか、さんその辺は、うん、周りにもそういう子いるんじゃないですか、友達とか。そうですね、うん、やっぱプロテスト受ける子は大学行ってない子が多いですよね、うん、そうです、受けらんないですよね、うん、大学行った子、うん、やっぱ授業もちゃんとやんなきゃいけないしとか、うんうん、やっぱプロテスト受けるって決めてたから、うん、まあ、大学は行かずに親の方が本気だったと。なんか私がもうちょっと心折れそうになってるところでも親がかぶせてくれた。かぶせてくれたから、うん、でも良かったです。今は行かなくても良かったかな。うん、バンカー越えるんですか。越えます。おお。グリーンの手前、グリーン周りのバンカーまで240なんで。うん。もう手前のバンカーは。よいしょ、木に当たる？ギリギリです。うん、当たってないですよ。おー、よいしょ。超えた。見せましたね。スイングなんかね、お手本にしてる人とかいますよ。ああ、私はね、誰だろう、いる？私はキム・ヒョージュさんって人のスイングをひたすら見てます。見てる。めっちゃ綺麗なんですよ。すごい。私あんまりそういうの見てないかもしれない。ああ、そうなんだ。そうなんだ。こういうスイングをしたいってのあるんですか、逆にサムさん。でもタエちゃんみたいな、なんかカチッとしたスイングやりたいです、私。なんか思いっきり振るって感じじゃなくて、うん、こう締まってる感じ、うん、そのスイングしたい。しますか、うん、ありますか。あるある。タエちゃんでも去年から比べてちょっと大御所感出てるよ。雰囲気出てる。女子プロ感あるよ。ありますか。あるよ。本当ですか。うん、前は女子高生だったよ。女子高生。でも自信はちょっとずつついてきてるかもしれない、うん、それが出てるのかな、こういう雰囲気に、うん、でも自信大事ですよね、うん、大事。どうやったらつくんだろうって絶対迷う。私もつかずに終わっちゃったけど。そう、普通に打ってった。うん、残った。噛むのはしゃあないっすよね。そう、噛んじゃいますよね、うん、今のまだ順目だったから打ちやすかったんですけど、うん、でもラフの時は芝が強いから変数面だけ変わらないように結構グリップしっかり持って打ちますね。それでもう変数が負けないように芝に、うんうんうん、スイングは抑えて押していく感じ、ふわんって打つんじゃなくて、うん、ナイスタッチ、来たー。バーディー、ナイスバーディー。入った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 。団体戦やったんですよね。団体戦ですね、大学の一番大きいのが、ね、うん、
え、タイちゃんもやったことあるでしょ、団体戦。はい、高校で。あれ結構ハラハラするんじゃないんですか。うん、結構ハラハラですよ。しなかった。違う緊張感、ね、違いますよね、個人の時と全然違う、うん、でも楽しかったです。あ、みんなで18番ホールで待ってる。あ、そうです、待ってて、ね、そう、待っててくれたり、うん、楽しかった。え、私のせいで負けてごめんみたいな話とかみんなするんですか。一人打っちゃうともう高級。いいよいいよみたいな話になんないんですか。うん、いいよいいよって感じです。うん、別にピリピリとかないですよ。でも中学から団体戦は、うん、やってた。そう、うん、中学か。今も団体戦みたいな感じですもんね。そうだね。そう、ダブルスとかでも、うん、あの一緒のとこから打って、うん、でまたいい方を選択して、うんうん、そこからまた2人で打ってっていう。交互に打つんじゃないんですか。スクランブル。スクランブル、うん、そうか、いろいろあるのか。そう、いろいろあって。いや、ダブルスやってみたい。楽しいよ。そう、スクランブルのダブルスやったことないのか、タイちゃん。うん、じゃあ今度バトります。今度ダブルスでバトル動画。サホさんと一緒にやってる人も、うん、結構飛ばしますよね、あの人ね。飛ばしますね。振ったらそう、うん、320ヤードぐらい。野球部出身だから。ダイさんも飛ばしますね。そう、よいしょ、強い。真裏行っちゃった。このコースを作った人に引き寄せられる。うん、ちょっとさっきからなんかハマらせる。左のラフ？左ラフです。はい。ドライバーがもうイップスみたいな感じになっちゃって、はいはい、もう隣の隣のホールとかに行っちゃうの。激しい。そう、結構ですね。震えちゃって全然打てなくなっちゃってっていう。結構それが大学はもう結構ずっとそんな感じで。もうちょっとそれで就職考えるよう、あんまり楽しくできなくなっちゃったから、うん、それじゃあちょっときついなと思って、うん、そう、それは治ったんですか、その T ショットの。そうですね、あの楽しい、あのお楽しみゴルフになった瞬間にも、もう全然大丈夫になって、そういうもんなんですね。やっぱ気持ちって大事だなって思った。でもっと気楽にやればよかったなって思います。なんか別に試合で叩いても死ぬわけじゃないし。なのになんであんなにこう、なんだろう、思い詰めちゃってたんだろうっていうのもありますね。なんかいくら気強い人でもイップスになったりしますもん、何がきっかけでなるのか、なんかあるんでしょうね、きっかけが、うん、一生懸命やってるからこそですね、うん、そうだね、うん。またしかも木が右に傾いてて絶好の感じに、ね、フェードで打てたらいいなっていう感じで、はい、かかった、かかった、かかった、すごい。ナイスオン。さすがっす。よかった、はい、大きめで打ちました。あ、弱くなるから。これ乗った、ナイスオン。捕まっちゃうかなと思って右向いたんですけど、まっすぐ行っちゃいました。まっすぐ行った。真っ直ぐ行っちゃった。なんで、うん、アンダーマンに就職したのが、わー、うん、なんかゴルフだけじゃなくて、うん、そのなんかスポーツ全体に関わってる仕事がしてみたいなっていうのが一番大きくて、うんうん、あとはもうなんか楽しそうだったっていうのが、うん、そう、なんか他のメーカーとかも考えたんですか。うん、他も2個ぐらいは受けたんだけど、うん、アンダーマンがやっぱ一番入りたくて、うん、そう、就職しました。きたー。
ナイスです。じゃあ次回大ちゃんアンダーアーマーの勉強しましょう。はい、アンダーアーマーについて教えてもらって、うん、インナーのイメージしかない。ジョーダンスピースとインナーのイメージしかない。ジョーダンスピースとインナーでもそう、インナーから始まった会社でもともと